2021年度子どもたちの心を育む活動受賞団体沼部小学塾宮城県。活動テーマは地域の元気は地域の子どもたちの笑顔です。平成19年4月、小学校というフィールドの中で地域住民と子どもたちが交流する機会が減り、地域と学校が遠い存在になりつつあった時に、地域住民から学校へ飛び込んでみようと始まった福祉教育活動です。小学校と連携して昔ながらの米作りや暮らし方、遊びを伝える年間行事を学年ごとに設定。地域住民と子どもたちが共に活動するほか、学校の中に沼部小学塾専用の教室を設け、休み時間に遊んだり給食を一緒に食べたりと日常的に交流を深めています。長期にわたって地域住民の心に触れる体験は子どもたちの心の成長につながっています。